こんばんは、日常演舞です。本日はこちら、業務スーパーの商品を使ってちょっと大きめのオリジナルケーキを作ってみたので食べてみたいと思います。といっても、本当に業務スーパーの商品で作ったのでオリジナルって言っていいのかどうかちょっと微妙なところはありますが、でも美味しそうではありますよね。いずれも初めて食べる商品なのでそれも楽しみです。ではいただきます。ごちそうさまでした。自作したっていうのもあるのかもしれませんが、かなり美味しい。冷凍のストロベリーも、噛んだ瞬間にじゅわっと甘酸っぱさやさっぱりとした甘さが広がってきますし、ホイップクリームもあまりしつこすぎない甘さでおっしゃったら、冷凍のスポンジケーキは若干パサついているのでもうちょっとクリーム多かった方が良かったかもしれないですね。まあこのあたりはお好みだと思いますし、まあ、あくまで素材を買ったっていうだけなのでアレンジは自由自在、そう考えると非常にいい商品だなとは思います。というわけで今回食べた自作のケーキに使った冷凍業務スーパーの冷凍ストロベリー、冷凍スポンジケーキ、ホイップクリームスプレー缶、白桃はどれも本当に美味しかったので、あなたもぜひ食べてほしいです。もちろんケーキ以外の使い方もある、スポンジ以外はあると思いますので、そちらも試していただけると嬉しいです。今回使った4つの素材は全て5点とさせていただきますね。それでは本日もご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。ではまた次回の演目でお会いしましょう。演舞終演。